インターフェースボードを固定しているネジ2本を取り外します。インターフェースボードを取り外します。インターフェースボードを取り付けます。インターフェースボードをネジ2本で固定します。有線LANまたは無線LANインターフェースの場合、パネルボタンを下にてテスト印刷を行ってください。AC アダプターのケーブルコネクタを電源コネクタに接続します。この時、AC 電源コードは外してください。AC アダプターに AC 電源コードを接続し、プラグをコンセントに接続します。ペーパーカバーを開け、用紙をセットします。電源をオンにします。インターフェースボードのパネルボタンを謳歌すると設定印刷を行います。動作をご確認ください。